強くなれたかな。新しい場所、見知らぬ森、見知らぬ動植物に魔物を、これこそが冒険者の醍醐味ね。楽しそうだな。楽しいわよ。そうか、それはよかった。私は生まれも育ちもこの辺りでな、そう珍しいものでもないと思っていたから、お前たちの喜びようは逆に新鮮だ。あなたは自分の興味がない分野にはとことん興味がないのね。人間族の立ち入りは制限されていたけど、交流がなかったわけじゃないのよ。このクバルナ大平原を南北に横断する交易路は、私たちの町にとっても生命線だったし、正体を守り治安を維持する傭兵や冒険者に活躍の場は多いわ。近隣に冒険者たちの集落があってな、私はそこを拠点にまさにラビリエの言ったような仕事をこなしていたというわけだ。冒険者であるならば、新しいものに巡り合った喜びを常に感じていたいが、なかなか思い通りにはいかないな。だがその喜びを味わいすぎて足元をおろそかにするなよ。大丈夫よ、さすがの私たちだってそのくらいのことはわきまえているに決まって。大丈夫なのだろうな。こいつを代表者にしたのは私たちでしょ。連帯責任よ、連帯責任。致し方ない、我々でどうにかするか。
なんだあれ、どれもこれも見たことないぞ。調べなきゃ。僕に任せなよ。行くぞ。行くぞ。僕に任せて。行くぞ。行くぞ。行くぞ。
そうだな。少しは追いつけたか。どれだけ難しい課題かと思ったら案外簡単だったわね。この調子でバリバリこなしていきましょう。簡単なのは最初だけだろ。だが我々の記念すべき一歩目には変わりないか。言っておくけど、あなたのためじゃないわ。自分のためよ、自分のため。その通りだ。利害が一致しているから組んでいるに過ぎん。それは最初に伝えたはずだな。どうやらこの男は根本的に間違った思考を持っているようだな。自分の実力がどれだけ高まっても自分から私たちを切り捨てるつもりが全くないっていうのはお人よしなのか。能天気な。ただのバカかもしれんぞ。ひどい言い草ね。だが私の師はこう言っていた。新たなる時代を作るのは一握りの天才と突き抜けたバカだけだとな。まあ今のところは無能に毛が生えた程度の存在でしかないと思うがな。おい、聞いたか？あの人間族、エルバラードとか言ったか？奴が他の後継者候補と手を組み上がったらしいぞ。おいおい、冗談だろ？あんな弱そうな奴と組んで、一体何の得があるってんだ？人間族の中でも優れた力を持つと目されている、ミストリアと組んだと聞いているぞ。それにしても、誇り高きソエルの中でも特に勇猛果敢とされる愚族の戦士が、人間族と談笑していたとは、誠に嘆かわしい。面白そうだな。話を聞かせろよ。はっ、くだらねえ。俺様はそういうおためごかしが大嫌いなんだ。そうだな、まずはそいつからやってやるとするか。あの男、ゴーモールか？あの人間族も大概だが、あの男も札付きだな。どうしてあんな奴が後継者候補に？神のカイドの考えることだ。崇高な意志があるんだろうが。そもそも見た目に難がありすぎる。あいつの場合はどこからどう見ても悪人が関の山じゃねえか。気候もそれなりの見た目だと思うがな。隠れていないで、出てきてはどうだ。さすがは神のカイド。私の存在に気がつくか。わしも影のようなものだからな。わからぬものか。よくぞ幾重の結界を抜けてこの部屋の内側にまで到達した。それを成し遂げたのはコリドーラ以来であったかな。気がついておきながら処罰するつもりはなさそうだな。わしの命を狙うものであれば容赦のしようもなかろうが、迷う若者の来訪であれば受け入れるのも老人の務めだ。ならばと、何故に他者と手を組むことを是とした？この地に住まう者と手を取り合うためだ。それが理由であれば後継者候補同士を組ませる意味はなかろう。その通りだ。何？意味などない。共に歩む者と手を取り合いたければ取ればいい、取りたくなければ取らなければいい。お主たちは自由なのだからな。その答えすら私たちに委ねるというのか？その答えも同じこと。お主たちは自由なのだから。最後にもう一つだけ
聞かせてくれ。私を受け入れてくれた理由を知りたい。自慢ではないが、私はお前の後継者候補としてふさわしい思想の持ち主だと思ってはいない。そんな私を招き入れたのは、他者の当て馬とするためか。それとも将来の脅威をこの場で消そうという腹か。言わなかったか？わしも影のようなものだ。お主が言うほど、わしとお主は違わぬよ。影は本来、影に徹するべきなのだ。それを誰よりも分かっている。影か。答えてくれたことに感謝する。邪魔をしたな。お前は？いや、俺の方こそ気がつかなくてすまなかった。俺の名はゼルガイン・ウェルエンス、アークパリスの信徒だ。わかった。できる限り覚えておくぜ。気を悪くしないでほしいんだが、俺はどうにも物覚えが悪くてね。俺の人生に何の影響も与えない存在は、すぐに記憶から抜け落ちてしまうのさ。嫌な奴だと思われるかもしれないが、こればかりは努力しても改善できないもんでね。そういうことになるな。いや、寝つけないので体を動かしていただけだ。もはや実践以外で学ぶことなどありはしないからな。やろうと思ってできなかったことはなかった。ここへ来たのも、神のカイドの後継者候補ともなれば、これまでにない実践を経験できると思ったからだしな。それが俺の目標へ近づくための第一歩なのさ。そういうわけだから、お前がどんなにいい奴だろうと道を譲ってやるつもりはない。俺とやり合うならそれなりの覚悟を持って挑んでくるんだな。楽しみにしてるぜ。じゃあな、エルド。空は空いておるのか。ふむ、人間とは面白い生き物だな。我はそのように考えたことなどなかったぞ。我が名はノエリア、竜族の端くれだ。貴公の名は？我が空を眺めるのは、空こそが我のあるべき場所だと感じているからだ。まだ幼く、弱い子のみなれど、神のカイドとなり、我はこの地と空を治めるものとなりたい。どうしてだろうな。空を愛する者であるならば、
心を許すことも悪くないと思えたからか。いや、我の心が弱いからかもしれぬな。ここは人通りが少なく、静かに空を眺めるにはいい。我はもうしばらく、ここで空を眺めるつもりだ。我は貴公より先にこの場にいただけに過ぎぬ。貴公を排斥する権利など、主張できようはずもない。しているのかと思えば、一人で演奏会でもするつもり？せっかくやるんだったら、私に声をかけてくれたっていいでしょうに。一人でこっそりやることを練習だなんて呼ばないで。音楽は人に聞かせなければ意味がないわ。音の良し悪しじゃなく、演奏の上手い下手じゃなく、聞いてくれる人がいて初めて音楽は音楽たり得るのよ。あなたが自分のことを下手だと思っているなら、それは聞いてくれる人がいなかったからだわ。聞いて批評してくれる人がいたなら、きっと上手くなっていくわよ。というわけで、さあ弾きなさい！ほらほら！当たり前でしょ？あなたの音楽を聴くだけで私が満足するわけがないでしょう。ふーん、ま、よくやった方なんじゃない？ご褒美に私の演奏を聴かせてあげる。揃ってこの曲か。やはり興味深い。失礼ですが、ここから先は我が主が使用中です。後継者候補は研究施設を自由に使っても構わないとの話は聞いておりますが、使用中に強引に奪うことが許容されているとは聞いておりませんな。なるほど。しかしどうやらそれは人違いのようですな。私めは常に我が主と共に過ごしておりますが、貴様のようなどこの馬の骨とも知れぬ男の接近を許した記憶はございませぬゆえ。オスティナード、どうしたの？これはこれは我が主よ、お気を紛らわせてしまったようで申し訳ありません。すぐに害虫を排除いたしますので、今しばらくのご辛抱を。その人、仲間、挨拶する。私、ルトリーチェ、よろしく。じゃあそういうことで。
我が主が貴様のような男にわざわざ挨拶してくださったのだ。心から感謝して噛みしめまくるといい。貴様、少し静かにできないのか。気持ちはわからなくもないが、本を読みに来たのは貴様だけではない。黙って読め。貴様、どうして私の向かいに座る？私は貴様と馴れ合うつもりはない。離れろ。名乗る必要はない。すべての敵の名はすでに把握している。そして名乗るつもりもない。必要があれば、お前が調べてみろ。名前という情報を得るか得られないかですら、我々の間では致命的な一手になりかねんからな。はあ？本気なのか舐められているのか、全く理解できん。なんだ、まだ堂々と居座ってやがったのか。すぐにいなくなる奴に名乗っても意味はねえな。てめえ、おちょくってやがるのか。冒険者様には見えやしねえがな。やっぱりおちょくってやがるな。は、言ってくれるじゃねえか。てめえはこのブラハロッカ様がじきじきにぶち殺す。覚えておきやがれ。
譲らないぞ。そうか、ならばあまりジロジロと人を見ることは感心しないな。女性の姿をまじまじと眺めるなど失礼千万だ。心よく思わない者もいると覚えておけ。ほう、素直に反省しているようだな。良い心がけだ。他に要件がないのであれば失礼するが、結構だ。この程度の荷物も運べないで神のカイドとなるなど甚だおこがましい。初対面の相手に対していきなりな挨拶だね。まずは自分から名乗るのが礼儀ってもんじゃないかな。それは見解の相違だね。残念ながら君はこの対の御師において睨みつけられるのも当然の立場にいるのさ。ねえ、落ちこぼれのエルバラード・ハイオン君。誰もが君に好意を持っているわけじゃない。そのことを忘れずに自覚した方がいいんじゃないかな。へえ、思ったより里いんだね。周囲の評価を常に意識してきた君ならではの察しの良さといったところか。僕の名はアドゥル・クフェル。アフェルとでも呼びたまえ。君のその眼力に免じてもう一つ質問を許そう。他に聞きたいことはあるかい？里いかと思った途端にこれだ。確かにエルフではあるけれど、より正確に言うなら僕はルーンエルフだ。は？君、性格変わってないか？なら、そういうことにしておこう。しかし、どんな無能かと思えば、想像以上だ。いいね。逆に興味が湧いてきた。ここで暮らしていれば、また会うこともあるだろう。その時に、今よりも興味を引く男になっていたら、僕の英知を授けてやっても構わないよ。せいぜい頑張ることだね。
侵略人を占拠しろっていうのも変わった試練よね。そうだな。この地を管理していたのは神のカイドだ。侵略人の存在を把握しているのもその賜物だろう。魔物が徘徊しているかもしれないけれど、それが神のカイドの脅威になるとも思えないのよね。それを踏まえて試練の傾向を考えると、その可能性が高いな。冒険者として生きていくだけならば、侵略人の何たるかなど知らずとも何の問題もなかろう。だが神のカイドとして生きていくのならば、知っておかねばならない知識の一端であるのだろう。それは裏を返せば、今はまだ我々の力は認められていないということだ。未開の地の奥深くへ挑むのは当分先のことになりそうだな。他の後継者候補が特別先に進んでいるわけじゃないんでしょ。だったら私たちも目の前の試練をこなしていくことを優先しましょう。千里の道も一歩からって言うじゃない。というわけで、まずはあの侵略人を確保。へえ、あれ侵略人って名前だったんだ。ほう、これほどの距離に近づくまで私に存在を悟らせないとは、なかなかやるな。いやだな、そんなに褒めないでよ。僕はただ身を隠すのが得意なだけさ。生まれついての宿女なものでね。殿方の後ろに寄り添うのが女性のあるべき姿だろ。そうなのか。さあ、興味ないわね。君たちは変わってるね。まあいいさ、たまたま通りすがったら面白そうな話が聞こえたから思わず口を挟んじゃっただけなんだ。お邪魔だったかな。あるわよ。あなた見たことがない。私たちと同業ってわけではなさそうね。見たことないのはこっちも同じなんだよね。僕はこの辺のことは詳しいつもりなんだけど、人間族が3人でつるんでるなんて珍しすぎて興味が湧いてきちゃったよ。同業っていうのはもしかして君たちは神のカイドに呼ばれてここへやってきたのかい。へえ、それじゃあ侵略人ってのはそれなりに由緒あるお宝ってわけですか。雰囲気が変わったな。やるつもりか。おっと、いくらなんでも神のカイドを目指してるような奴らを相手に太刀打ちできるなんて思ってないよ。ただ出し抜くことはできそうだけどね。結局やるつもりじゃない。そうとも言うかな。ご覧の通り、僕はクーボルフだ。逃げ足には自信があるんですわ。だいたい神のカイドとかいう権威にわざわざすり寄ってくるような人間族じゃ僕の相手になるはずもないしね。というわけで、お宝は僕がいただいちゃうぜ。何事も早い者勝ちでしょ。僕は弱いから君たちと戦うつもりなんて最初からないんだ。お宝が欲しければ僕を捕まえてごらん。そんなことを心配している場合じゃないでしょうに。今回の試練は侵略人の選挙だったな。奴に先に奪われた場合はどうなるんだ。それは失敗になるのかしらね。何度も同じ試練を与えられてはたまらないからな。邪魔者には消えてもらうとするか。何のつもりだ。定義の違いを聞かせてもらえるか。
一理あるな。でも冒険者だったらお宝を求めるのは普通の話じゃないかしら。この辺りはこたびの後継者候補を募集するまで許可なく立ち入ることが許されない土地ばかりだった。神のカイドに従わずにいながらこの地に詳しいと自称しているのもおかしな話だ。元からこの地に暮らしているならともかくクーボルフの群れがいるという話は聞いたことがない。おそらくは群れを離れて勝手に住み着いているのだろう。理由までは推測しきれんがな。なるほどね。このクバルナ大平原で冒険者として行動するなら神のカイドとつながりを持つのが一番よね。私だってそのつもりでここに来たわけだし。お前の言い分は分かった。ならば奴より先に侵略陣を占拠しよう。ヒヒ追いかけてきたって無駄だっての。今日の飯のタレを待たせないぜ。人間が僕の速さについてこれるかな。やってやる！キャッハー！キャッハー！はぁ！はぁ！僕に任せて！どうだ！やってやる！はぁ！
僕に任せて。少しは追いつけたか？負けた、この僕が。そりゃそうだよ。お前は僕よりずっと弱いじゃん。そっちの二人の方がよっぽど強いよ。それなのになんでお前が仕切ってるんだよ。弱いやつは弱いやつらしく、僕みたいにコソコソと生きてればいいんだよ。くそ、闇のつもりだったのに爽やかに受け流しやがって。それで僕をどうするつもりだい？はい？変なやつ。僕はネコル。この辺りじゃ名の通った探検家なんだぜ。私はこの地にはそれなりに詳しいつもりだが、お前の名前など聞いたことがないぞ。僕は知る人ぞ知る通な存在だから、一般的な知名度はそれほどでもないかもね。なんと、それは失礼した。私もまだまだ修行が足りなかったようだな。その情報を知れるだけの存在にならねば。いや、それ知名度低いだけでしょう。ん？今なんつった？猫じゃねえ、狼だ。お、お、か、み。見た目で判断つくだろ。この耳を見てどうして猫なんぞと間違えちゃうわけ。目が悪いの？悪いのかい。そうそう、僕はクーバルフ。まあ、そこにこだわってるわけじゃない。猫ごときに間違えられるのが気に入らないだけだ。クーバルフは群れを作って生きる種族だ。それが一人で行動しているなら、そこにこだわらないというのも納得のいく話ではあるな。こだわるところが間違ってるとは思うけどね。猫はとっても可愛いじゃない。間違えられたくらいでそこまで過敏に反応するほどのことでもないと思うけどね。何を！あんな気まぐれで人の話を聞かない上に、ろくに狩りもしないで飯だけは横からいいものをかっさらっていこうとする奴らと一緒にされて黙っていられるか！
それを聞いてどうするつもりなんだよ。本当に変なやつだな。神のカイドになりたいなんてやつらはどいつもこいつも威張り腐った棒つくばりばかりだと思ってたけど、僕は強いものに従うのは嫌いなんだ。とはいえ僕自身が強くなるなんて簡単なことじゃない。だから少しでも世の理不尽に対抗するために得意だった逃げ足を磨いて一人で生きてきた。掟にも縛られることもなく、誰かに虐げられることもなく、自由気ままな家業ってのも悪くないもんだよ。ん？何が言いたい？お前、本気で言っているのか？やっぱりね、そうなると思った。驚かないんだな。まあ、あなたよりはエルドとの付き合いは長いしね、間違いなくこうなると思っていたわ。君たちもどうかしてるよ。なんでこの男の言うことに従っているわけ？どう考えても君たちの方が強いってのに。強い弱いで役割を決めたわけではないのでな。とはいえ驚いているのも正直なところだが、理由についてはエルドがさっき言っていたわ。私たちが目指しているのはこの地の神として土地に暮らす者が罪を犯さないように戒めるもの。あなたがこの地で暮らしている以上、エルドにとっては共に生きていくべき仲間ってことなんでしょうね。わけがわからないよ。でも面白そうっちゃ面白そうかな。もちろん君たちと一緒に行けばお腹いっぱいご飯を食べられるんだろうね。そいつは助かるよ。日々の糧を得るのに精一杯でお腹いっぱいご飯を食べたことなんてなかったからね。なんか胸のあたりがムズムズする。なるほどね、この力がその証ってわけか。神のカイドってのは回りくどいことが好きなんだね。ま、気に入らなかったらすぐにおいとまさせてもらうけどね。そういうところがますます猫みたいよね。猫じゃねえ、狼だ。お、お、か、み。